ピリピ人への手紙第一章。キリストイエスのしもべたち、パウロとテモテから、ピリピにいるキリストイエスにあるすべての生徒たち、並びに監督たちと執事たちへ、私たちの父なる神と主イエスキリストから、恵みと平安とがあなた方にあるように。私はあなた方を思う旅ごとに、私の神に感謝し、あなた方一同のために祈るとき、いつも喜びを持って祈り、あなた方が最初の日から今日に至るまで、福音に預かっていることを感謝している。そしてあなた方のうちに、良い技を始められた方が、キリストイエスの日までにそれを完成してくださるに違いないと確信している。私があなた方一同のためにそう考えるのは当然である。それは私が獄に囚われている時にも、福音を弁明し立証する時にも、あなた方を皆共に恵みに預かるものとして私の心に深く留めているからである。私がキリストイエスの熱愛をもってどんなに深くあなた方一同を思っていることか、それを証明してくださる方は神である。私はこう祈る。あなた方の愛が深い知識において、鋭い感覚において、いよいよ増し加わり、それによってあなた方が何が重要であるかを判別することができ、キリストの日に備えて純真で責められるところのないものとなり、イエスキリストによる義の身に満たされて、神の栄光と誉れとを表すに至るように。さて兄弟たちよ、私の身に起こったことがむしろ福音の前進に役立つようになったことをあなた方に知ってもらいたい。すなわち私が獄に囚われているのはキリストのためであることが、兵全体にもその他のすべての人々にも明らかになり、そして兄弟たちのうち多くの者は私の入国によって主にある確信を得、恐れることなくますます勇敢に神の言葉を語るようになった。一方では妬みや闘争心からキリストを述べ伝える者がおり、他方では善意からそうする者がいる。後者は私が福音を弁明するために立てられていることを知り、愛の心でキリストを伝え、前者は私の入国の苦しみにさらに困難を加えようと思って、純真な心からではなく党派心からそうしている。するとどうなのか。見えからであるにしても、真実からであるにしても、要するに伝えられているのはキリストなのだから、私はそれを喜んでいるし、また喜ぶであろう。なぜならあなた方の祈りとイエスキリストの霊の助けとによって、このことがついには私の救いとなることを知っているからである。そこで私が切実な思いで待ち望むことは、私がどんなことがあっても恥じることなく、かえっていつものように今も大胆に語ることによって、生きるにも死ぬにも私の身によってキリストが崇められることである。私にとっては生きることはキリストであり、死ぬことは益である。しかし肉体において生きていることが私にとっては実り多い働きになるのだとすれば、どちらを選んだらよいか私にはわからない。私はこれら二つのものの間に板挟みになっている。私の願いを言えば、この世を去ってキリストと共にいることであり、実はその方がはるかに望ましい。しかし肉体にとどまっていることはあなた方のためにはさらに必要である。こう確信しているので、私は生きながらえてあなた方一同のところにとどまり、あなた方の信仰を進ませ、その喜びを得させようと思う。そうなれば私が再びあなた方のところに行くので、あなた方は私によってキリストイエスにある誇りを増すことになろう。ただあなた方はキリストの福音にふさわしく生活しなさい。そして私が行ってあなた方に会うにしても、離れているにしても、あなた方が一つの霊によって固く立ち、一つの心になって福音の信仰のために力を合わせて戦い、かつ何事についても敵対する者どもに狼狽させられないでいる様子を聞かせてほしい。このことは彼らには滅びの印、あなた方には救いの印であって、それは神から来るのである。あなた方はキリストのためにただ彼を信じることだけではなく、彼のために苦しむことをも賜っている。あなた方は先に私について見、今また私について聞いているのと同じ苦闘を続けているのである。フィリピ人への手紙第2章。
そこであなた方にキリストによる勧め、愛の励まし、御霊の交わり、熱愛と憐れみとがいくらかでもあるなら、どうか同じ思いとなり、同じ愛の心を持ち、心を合わせ、一つ思いになって私の喜びを満たしてほしい。何事も党派心や虚栄からするのでなく、へりくだった心を持って互いに人を自分より優れたものとしなさい。おのおの自分のことばかりでなく、他人のことも考えなさい。キリストイエスにあって抱いているのと同じ思いをあなた方の間でも互いに生かしなさい。キリストは神の形であられたが、神と等しくあることを固守すべきこととは思わず、かえって己を虚しゅうしてしもべの形をとり、人間の姿になられた。そのありさまは人と異ならず、己を低くして死に至るまで、しかも十字架の死に至るまで従順であられた。それゆえに神は彼を高く引き上げ、すべての名に勝る名を彼に賜った。それはイエスの御名によって、天上のもの、地上のもの、地下のものなど、あらゆるものが膝をかがめ、またあらゆる舌がイエス・キリストは主であると告白して、栄光を父なる神に帰するためである。私の愛する者たちよ、そういうわけだから、あなた方がいつも従順であったように、私が一緒にいる時だけでなく、いない今は一層従順でいて、恐れおののいて自分の救いの達成に努めなさい。あなた方のうちに働きかけて、その願いを起こさせ、かつ実現に至らせるのは神であって、それは神の良しとされるところだからである。すべてのことをつぶやかず疑わないでしなさい。それはあなた方が責められるところのない純真なものとなり、曲がった邪悪な時代のただ中にあって、傷のない神の子となるためである。あなた方は命の言葉を固く持って、彼らの間で星のようにこの世に輝いている。このようにしてキリストの日に、私は自分の走ったことが無駄でなく、浪したことが無駄ではなかったと誇ることができる。そしてたとえあなた方の信仰の供え物を捧げる祭壇に私の血を注ぐことがあっても、私は喜ぼう。あなた方一同と共に喜ぼう。同じようにあなた方も喜びなさい。私と共に喜びなさい。さて私は間もなくテモテをあなた方のところに送りたいと主イエスにあって願っている。それはあなた方の様子を知って、私も力づけられたいからである。テモテのような心で親身になってあなた方のことを心配している者は他に一人もない。人は皆自分のことを求めるだけで、キリストイエスのことは求めていない。しかしテモテの伝達ぶりはあなた方の知っている通りである。すなわち子が父に対するようにして私と一緒に福音に仕えてきたのである。そこでこの人を私の成り行きが分かり次第、すぐにでもそちらへ送りたいと願っている。私自身も間もなく行けるものと主にあって確信している。しかし差し当たり、私の同労者で戦友である兄弟、またあなた方の使者として私の窮乏を補ってくれたエパフロデトをあなた方のもとに送り返すことが必要だと思っている。彼はあなた方一同にしきりに会いたがっているからである。その上、自分の病気のことがあなた方に聞こえたので、彼は心苦しく思っている。彼は実に瀕死の病気にかかったが、神は彼を憐れんでくださった。彼ばかりではなく、私をも憐れんでくださったので、私は悲しみに悲しみを重ねないで済んだのである。そこで大急ぎで彼を送り返す。これであなた方は彼と再び会って喜び、私もまた心配を和らげることができよう。こういうわけだから、大いに喜んで主にあって彼を迎えてほしい。またこうした人々は尊重せねばならない。彼は私に対してあなた方が奉仕のできなかった分を補おうとして、キリストの技のために命を懸け死ぬばかりになったのである。ピリピ人への手紙第3章。最後に私の兄弟たちよ、主にあって喜びなさい。先に書いたのと同じことをここで繰り返すが、それは私には煩わしいことではなく、あなた方には安全なことになる。あの犬どもを警戒しなさい。
悪い働き人たちを警戒しなさい。肉に割礼の傷をつけている人たちを警戒しなさい。神の霊によって礼拝をし、キリストイエスを誇りとし、肉を頼みとしない私たちこそ割礼のものである。もとより肉の頼みなら私にもなくはない。もし誰か他の人が肉を頼みとしているというなら、私はそれをもっと頼みとしている。私は8日目に割礼を受けた者、イスラエルの民族に属する者、ベニヤ民族の出身、ヘブル人の中のヘブル人、立法の上ではパリサイ人、熱心の点では教会の迫害者、立法の木については落ち度のないものである。しかし私にとって益であったこれらのものをキリストのゆえに損と思うようになった。私はさらに進んで、私の主キリストイエスを知る知識の絶大な価値のゆえに一切のものを損と思っている。キリストのゆえに私は全てを失ったが、それらのものを糞土のように思っている。それは私がキリストを得るためであり、立法による自分の義ではなく、キリストを信じる信仰による義、すなわち信仰に基づく神からの義を受けて、キリストのうちに自分を見出すようになるためである。すなわちキリストとその復活の力とを知り、その苦難に預かって、その死の様と等しくなり、何とかして死人のうちからの復活に達したいのである。私がすでにそれを得たとか、すでに完全なものになっているとかいうのではなく、ただ捉えようとして追い求めているのである。そうするのはキリストイエスによって捉えられているからである。兄弟たちよ、私はすでに捉えたとは思っていない。ただこの一時を務めている。すなわち後ろのものを忘れ、前のものに向かって体を伸ばしつつ、目標を目指して走り、キリストイエスにおいて上に召してくださる神の賞与を得ようと努めているのである。だから私たちの中で全き人たちはそのように考えるべきである。しかしあなた方が違った考えを持っているなら、神はそのことも示してくださるであろう。ただ私たちは達し得たところに従って進むべきである。兄弟たちよ、どうか私に習うものとなってほしい。またあなた方の模範にされている私たちに習って歩く人たちに目を留めなさい。私がそういうのは、キリストの十字架に敵対して歩いている者が多いからである。私は彼らのことをしばしばあなた方に話したが、今また涙を流して語る。彼らの最後は滅びである。彼らの神はその腹、彼らの栄光はその恥、彼らの思いは地上のことである。しかし私たちの国籍は天にある。そこから救い主主イエス・キリストの来られるのを私たちは待ち望んでいる。彼は万物をご自身に従わせうる力の働きによって、私たちの卑しい体をご自身の栄光の体と同じ形に変えてくださるであろう。フィリピ人への手紙第4章。だから私の愛し慕っている兄弟たちよ、私の喜びであり冠である愛する者たちよ、このように主にあって固く立ちなさい。私はユーオデアに進め、またスントケに進める。どうか主にあって一つ思いになってほしい。ついては真実な協力者よ、あなたにお願いする。この二人の女を助けてあげなさい。彼らは命の書に名を書き留められているクレメンスやその他の同労者たちと協力して、福音のために私と共に戦ってくれた女たちである。あなた方は主にあっていつも喜びなさい。繰り返して言うが、喜びなさい。あなた方の寛容をみんなの人に示しなさい。主は近い。何事も思い患ってはならない。ただことごとに感謝を持って祈りと願いとを捧げ、あなた方の求めるところを神に申し上げるがよい。そうすれば人知では到底計り知ることのできない神の平安が、あなた方の心と思いとをキリストイエスにあって守るであろう。最後に兄弟たちよ、すべて真実なこと、すべて尊ぶべきこと、
すべて正しいこと、すべて純真なこと、すべて愛すべきこと、すべて誉れあること、また徳と言われるもの、称賛に値するものがあれば、それらのものを心に留めなさい。あなた方が私から学んだこと、受けたこと、聞いたこと、見たことは、これを実行しなさい。そうすれば平和の神があなた方と共にいますであろう。さて私が主にあって大いに喜んでいるのは、私を思う心があなた方に今またついに芽生えてきたことである。実はあなた方は私のことを心にかけてくれてはいたが、良い機会がなかったのである。私は乏しいからこういうのではない。私はどんな境遇にあってもたることを学んだ。私は貧に処する道を知っており、富におる道も知っている。私は飽くことにも飢えることにも富むことにも乏しいことにも、ありとあらゆる境遇に処する秘訣を心得ている。私を強くしてくださる方によって何事でもすることができる。しかしあなた方は僕も私とカンナを共にしてくれた。フィリピの人たちよ、あなた方も知っている通り、私が福音を宣伝し始めた頃、マケドニアから出かけて行った時、物のやり取りをして私の働きに参加した教会はあなた方の他には全くなかった。またテサロニケでも一切ならず、物を送って私の欠乏を補ってくれた。私は贈り物を求めているのではない。私の求めているのはあなた方の感情を増やしていく果実なのである。私はすべてのものを受けて有り余るほどである。エパフロデトからあなた方の贈り物をいただいて飽き足りている。それは芳しい香りであり、神の喜んで受けてくださる供え物である。私の神はご自身の栄光の富の中からあなた方の一切の必要をキリストイエスにあって満たしてくださるであろう。私たちの父なる神に栄光が世々限りなくあるように。アーメン。キリストイエスにある聖徒の一人一人によろしく。私と一緒にいる兄弟たちからあなた方によろしく。すべての聖徒たちから、特にカイザルの家の者たちからよろしく。主イエスキリストの恵みがあなた方の霊と共にあるように。